国分寺商店街でお買い物の皆さん、おはようございます。また、高山に観光でお越しの皆さん、おはようございます。幸福実現党でございます。今日はこの場所をお借りしまして、幸福実現党の外交政策を中心にお伝えさせていただきたい、このように思います。どうぞよろしくお願い申し上げます。今日テレビを見ておりますと、中国問題がテレビでようやく話題になり始めたようでございます。幸福実現党は立党以来、中国や北朝鮮の脅威につきましてお訴えをさせていただいております。ですから、ようやく番組に取り上げられたというような思いがしております。今日の話題は、南シナ海の7つの岩礁を国際法上の何ら裏付けもなく中国共産党が埋め立て、そしてそこを実に3000メートル級の滑走路、軍事目的の滑走路を作っている、このような問題を討論しております。3000メートル級の滑走路といいますのは、実に空母でいうところの12隻の空母に匹敵する戦力がある、軍事の専門家の方はおっしゃっておられます。このような軍事基地が作られております。そしてアメリカの艦船、航海の自由作戦ということで、その十字海域内を航行するというアピールを行ったようでございます。日本も実はアメリカと共同でこの地域に艦船を派遣し、そしてここは中国の領海ではないんだよというようなことをアピールしてくるということでございます。やはりアメリカと気を同じくして同じ行動をとるということが抑止力となってまいります。これが集団的自衛権の意味だというように思うんです。その意味で先の国会で通りました安保法案、このことを見ても実に大切な法案だったということが言えるのではないでしょうか。幸福実現党は一貫して賛成の立場を取ってまいりました。このことが裏付けられたということであると思います。もう一つ皆様方に考えていただきたいことがございます。この軍事作戦、中国の領海ではないということをアピールするための軍事作戦、航海の自由作戦というものが実は遅きに失したのではないか、このような懸念が一つございます。このようなアピールをしても実際埋め立てられた基地がなくなるわけではございません。何十年にもわたって中国に実効支配され、軍事基地化は進んでいくものと思います。ですからアメリカの行動はかなり遅かったんだと思うんです。オバマ大統領が世界の警察を降りるという発表をする以前から幸福実現党はこのことを懸念しておりました。アメリカのミリタリー
が落ちていき、世界の警察を徐々にフェードアウトしていく、このことは予想されていたことです。国際社会では一回進んでしまった負、将棋でいうところの負というものがありますが、これが一つ駒を進めばなかなか後退することはない、この例えがございます。埋め立てられた岩礁は元には戻りません。今日本で何が起こっているか、尖閣諸島では中国の国内法でもうこれは中国領だということで決められてしまっております。そして領空制定法といいまして、尖閣の空は中国の海です。これは中国の国内法で勝手に決めたものでございます。そして今沖縄の漁師さんが尖閣をクロマグロの有数な漁場でございますが、ここで漁をしていると中国の艦船に追いかけられ、そしてここは中国領だから出てきなさい、このように言われる事態になっております。日本の警察権でもって海上保安庁の皆さんが懸命に中国の艦船が入ってこないように、また速やかに出ていくようにガードをしているところでございますが、相手は軍艦を改造したかなり強固な船を派遣しています。非常に危ない事態になっております。この状態、自民党政権はいつになったらこの状態を押しとどめる、そのような状況を作るつもりなのでしょうか。我々航空検討は非常に憂慮しております。一度負が進んだらなかなか元に戻ることはない。南シナ海の出来事はそのことを暗示しております。フィリピンの領海にはアメリカの基地があります。その基地を中国の工作員を含めた活動でもってフィリピンで反米運動を起こし、そしてアメリカの軍事基地はなくなりました。その半年以内にこの岩礁の飛行事態というものが起きたんです。皆さん、沖縄ではまるで同じことが起きていると思われませんでしょうか。これほど沖縄県の管轄である尖閣諸島が中国領だというように中国の国内法で決められ、そして艦船がやってくる。この事態になってまだアメリカの普天間基地の反対運動をしている。そしてその標識には中国の旗が掲げられ、中国共産党友の会などという団体が活動している。この状態を皆さんおかしいと思われませんでしょうか。自民党はいつまでこの状態を放置しているつもりなのでしょうか。法に乗って粛々と反対運動をされている、不法占拠している
輩を排除し、その必要があると思われませんでしょうか。石油の一滴は血の一滴という言葉がございます。南シナ海は日本のシーレーンに石油の8割を通るルートでございます。ここをしっかり守っていく、そして尖閣を並び沖縄、ここをしっかり守っていく、そのことが中国の覇権主義をとどめ、そして関わるところの国民を守ることになっていくのだということを国民は伝えてまいりたいと思います。今日は大変大きな声でもってこの場所をお借りしまして、国憲党の外交政策をお伝えさせていただきました。これにて国憲党の外交演説を終わりたいと思います。本日はご清聴ありがとうございました。失礼いたします。ありがとうございます。失礼いたします。